せーの、チョコラビーズです。今日はですね、はい、ある方々とのコラボとなっております。とある YouTuber さんの家に今いまして、はい、ここの家の人たちはですね、なんかリビングでお茶をのんきに飲んではります、今。はい、ということで早速呼んでみましょうか。はい、この人たちです。どうぞお願いします。せーの、ね、We are Starry! こんにちは、ゆりちゃんです。イエーイ。はい、ということで今回はスターリーさんとのコラボです。これだけ言わせてほしい。これなんかすごいリスナーさんも知ってると思うんですけれども、特にジンジンがもう本当にファンで、もうね、どんな動画の話を言われても、あ、こういう動画でしたよねって、もうすごいさっきからね、僕何でも答えれますもんね。スターリーさんの動画はありがたいです。ポイン、ポイン。え、ほんまにもういい加減にして。ほんまに一番嫌よ。間が一番重要です。そうしようかな。見えてない、見えてない。デブとデブのサンドイッチ。デブいいね。でもあんま見えへんかも、デブに。あのね、ジンジンがでかすぎるんですよ。確かに確かに。自分踏まえたら細細でもっちまっちゃう。ねえてよ。まあ、総菜がネタということでですね、今回は、まあ、総菜がネタなのはあんただけやけど、まあ、ランちゃんも結構面白いで。やめなさいよ。たまにやっぱり裸でバーンみたいな。食べ食べ。はい、ということで今日やるのはですね、笑ってはいけない耐久ゲーム。イエーイ。ね、すごいスターリーさんは。なんか言いながらやけどな、結局笑うテーマ。そう、笑ってるとこよう見かけます。でも、チーム3回まで笑って OK です。なあ、ほな、行きましょうか。どっちのチャンネルこれ。4人中3人が笑ったって判断したらもうアウトです、それは。分かった。はい、行きますよ。もうみんな笑います。笑ってます。一回ここ腹立つ。ほんまに。目そこ行くもん。こっち見て。そう、こっち。こっちサブ。よーい、スタート。飲もう、これ。そう、声飲んどくな。てかさ、私さ、スターリーさんの、なんか、ゆいちゃんのモノマネできるんすよ、僕。やってよ。え、はぁ、ちゅうことでね。ちょ、お前やばいって言われて。はい、アウト。アウト、やばい。何にもしてないけど。じゃあ、なんか、いろいろ思い出して。ちょ、待って。はいはい、ごめんなさい。はい、負けやね、今のね。はい、マイナス1点です、今。はい、あ、行きます。続いて、ちょっと待ってください。うん、オッケー。なんちゃんも笑いすぎ。はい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 。2回戦よーい、スタート。はい、なじゅうことでね、なら、あの、キショリ笑ってるよ。ちゅうことでね、思いっきり笑ってるな、ゆいちゃんがな、普段からニコニコしようと思うんだよ、いかんは。やめて、それで、あの、マイナス1減らすの。わかった。第3試合。はい、スタート。スタート。ちょっと野球終わったから、こう、帽子。あー。なんか今やってますよね。そう。まあでもね、あの、ゆいちゃんね、結構ね、あの、あれで、ベース役としてよく野球呼ばれる。ベース？ベースでよく。でも前から見たら今ハゲてない。お前ほんとだ。お前ほんと自分あかんってなったんすよ。ほんまにハゲてるように見えるし。いや、マジで。しかも最初のこうやって入れとったよね、なんか。もうそれでもいっとって作戦は。あ、そうなの。自分で顔見た瞬間。じゃあ、スタリーさん負けということで、もう2対1、リード。はい、はい、じゃあ4試合目、スタート。まあ、目の前に野球部がおるんで、こっち相撲部がおるんですよ、マジで。この人、こんな感じで、こんな感じで、ドスコイさせてもらって、ね、ほんまに、あの、突っ張りで、本当に、ぴょんと、ぴょんと、ひときょんで、あの、どっか、ふかきょんみたいな感じで、あの、ふかきょんって何？なんで？ラインかげにしな。何だ、スモーブのスカー話がほんまに進まんしな、意味が分からん、分からんすけど。マイナス1点なんで、とりあえずあと11なんで、ちょっと早っ。何がおもろいって感じやで、これ。視聴者さんはまともな話しましょう、一回。じゃあラスト、とりあえずどっちかなんで。はい、5本目、スタート。ね、まあ、その今日もちょっとスタイリーズさんハウス、ちょっと初めて来させてね、来させてもらったところで、なんかもう土初発からね、このトイレ借りてんよ、本当に。ほんでな、あの、うん、流し忘れてて、この家のトイレ。なんでそんな流さないんですか。流しとったよ。その前行ったのもちょっと相方さんですね。え、私行ってないっすね、一個も。今日トイレ先は絶対人事やん。てか、まずそういう作り話やめたら。まあ、聞いてください、人事の生い立ち。
0歳にフィリピンに生まれて、今なわけ、ほんでな、フィリピンから戻ってきて日本でうちと生まれて育って、ほんでいつも最初、もともと僕あの名前がカンポラスユデルマルコジっていう名前だったんですよ、本名、うん、フィリピンの付き合いの自分の名前言われたわ、自分すわやばい、自分すわやばいやん、これやっぱりビズなわけやんな、ほんまに一回見せてや、自分の本名言って笑うやつ初めて見た、ガチなのガチリアルガチ、リアルガチ、そうなんや、だから今コージっていう本名、多分丸コジって丸いコージみたいな感じで丸コジっていう、多分そっからコージって来てると思うんですけど、最近イメチェンしたよ前髪、何、あ、いいなんか最近前髪こっちを決めて、あ、めっちゃいいっすね、あ、結構でも似合ってるかもしれない、野球部の監督とかに、そう、あ、わかる、うん、結構、うん、ね、リンゴジュースも美味しいの飲んでもらって、うんうん、確かに、うん、そういう感覚でくださいね、あの飲んだり、あ、もう飲んでる、あ、よかったっす、うん、これがいい、ほんま、笑うと思うやって、ほんまにもちごめん、あれ見てラスト、ラスト、よーい、スタート、はい、やっぱ帽子好きやね、めっちゃね、まあ帽子はまあいいんで、ランちゃん、ちょっと全然話してなくないですか、いや、全然話してるよ、ラン帽子買ってみ、得意やん、うん、なんかでも確かにまあ帽子のイメージはあるよな、顔小さいし、あ、あ、ほんま、あ、でもあるわ、普通に鼻引っ掛けるのやるところでいいですか、とりあえず、確かに、それはな、見えてないで、やばいやばい、なんちゃん絶対そうだから、もしネタやれば笑うと思ってますよね、全然面白くなかったっすよ、え、思った、え、前髪上げてほしい、一回こんな感じで、あ